本日は青のりが香る新じゃがのペンネグラタンサラダをナレーション一発撮りで進めていきたいと思います。新じゃががたくさん並ぶ季節になりましたね。新じゃがをチンしてペンネを茹でます。セロリときゅうりを薄切りにしますが、野菜は入れたい野菜何でもいいと思います。軽く塩もみをしておきます。チンされたちょっと冷めた、新じゃがとペンネをマヨネーズで混ぜていきます。そして青のりを入れました。これがすごくヒットでぜひちょっとやってみてください。ペンネと新じゃがと青のりですごく面白い味のサラダができました。ぜひ皆さんやってみてください。そして、昨日アップしたメイン動画も見てね。